回の食材はこちら、ごぼうです。今回ごぼうを使った料理を教えてくれるのは西川拓夫先生です。では早速よろしくお願いします。よろしくお願いします。先生、今回はどういったお料理を作っていきますか？はい、ごぼうと鶏肉を使ったリゾットを作りたいと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。材料はご覧の通り。チキンブイヨンは今回は水1リットルに対しコンソメ8グラムを使っています。ではまず最初に何からしていきましょう。はい、メインのごぼうをですね、ちょっと使う前にですね、水で洗いたいと思います。まずごぼうを水でよく洗い、四つ割りに切りスライスし水にさらしておきます。では先生、続いてどうしましょう？はい、玉ねぎをですね、粗めのみじん切りにしていただけますか？はい。次に玉ねぎとイタリアンパセリをみじん切りにし、鶏肉は1センチ角にカット。入れました。これで下準備は OK でございます。はい。続いて鍋に冷たいチキンブイヨンを入れ、ごぼうと鶏肉を加えて煮込んでいきます。冷たい状態から入れることによってですね、ごぼうと鶏肉の旨味がですね、ブイヨンの方に出ます。さらにブイヨンの旨味がごぼうと鶏肉に入っていきます。なので冷たい状態から加えてください。はい、分かりました。火加減は沸騰するまで強火にし、アクが出てきたら軽く取りましょう。その後中火にし、沸騰させた状態を保ちます。先生、鍋の沸騰状態を保つには何かメリットがあるんですか？はい、この後ですね、お米を炊き上げていくんですけれども、熱々のお米にですね、熱々のスープを入れることによって出来上がりがしっかりしたお米の形が残ります。これがですね、熱々のお米にぬるいスープを加えていくことによってですね、周りが溶けてきてですね、割れやすいんですね。そうなると出来上がりがおじやのようにべちゃべちゃっとした出来上がりになってしまうので、必ず熱々の状態をキープしてください。はい、では先生、続いては？はい、それでは、ご飯の方、お米の方を炊き上げていきます。はい。まず別の鍋にオリーブオイルを入れ、中火で玉ねぎがしんなりするまで炒め、お米を加えます。全体に、オイルがコーティングされました。でそこにですね、白ワイン香り付けですね、さっと加えてみてください。で軽く混ぜてください。あ、白ワインのいい香りがしますね。その後中火のままチキンブイヨンをお米が浸かるほど加え、水分が少なくなったら継ぎ足していきましょう。混ぜたりはしますか？あまり混ぜないようにしてください。先生、今更なんですけれども、はい、お米を最初洗わなかったんですけど、あれは洗わなくてよかったんですか？はい、そうですね。洗ってしまうとですね、洗ってる間に水分がお米に入ってしまいます。これもお米が崩れる原因の一つになりますので、絶対にお米は洗わない状態で作り始めてください。わかりました。15分後、お米の硬さを確認し、中に芯が残る程度に炊き上がったら OK。 生クリーム、パルメザンチーズを3分の2ほど加え、お皿に盛り付けます。最後に残りのパルメザンチーズとイタリアンパセリを振ったら完成です。お疲れ様でした。ありがとうございます。完成しました。ごぼうと鶏肉のおしゃれなリゾットができました。おいしい。ごぼうの香りとチーズの香り、そして鶏肉の旨味がですね、いいバランスで、とってもおいしいです。ご飯の芯がアルデンテで炊き上げたのでしっかりと残っていて、とってもおいしいリゾットができました。その他にも様々なアレンジレシピがありますので、ぜひお楽しみください。大分のおいしい食材を使ってですね、ぜひお家でイタリアンを作ってみてください。チャレンジすることを楽しみにしてます。